こんにちは。どうもお疲れ様です。ケントです。すごく気分が落ち込んでますね。だるいな、疲れたってこともないですけどね。まあ一応あんまり元気がないっていう手でお願いします。今日なんですけれども、なんかドンキホーテでなんかサプリを探してたらね、すごいんですよ。ハッピーフェロモン、気持ちよすぎる幸福体験、ワクワク感や幸福感を演出、幸せ系サプリメント。ハッピーフェロモンとは幸せフェロモンと呼ばれ、ワクワク感、高揚感、達成感などの快感の後に充足感や幸せ感をもたらすと言われております。超うさんくさいっていう方も、法的にやばそうな。じゃあ思い切ってね、試しに飲んでみますか。はい、じゃあこれを一粒。幸せな気分になってきた。どうすんだよ。前なんか YouTube でさ、なんかちょっと吸い込むと笑いが止まんなくなるガスみたいな、なんか外国の人がやってたのを見たんですけど、なんかそういうもんだと思ってたけど、全然。成分、これですかね、フェニルアラニンっていうやつが、なんかだったら最初からフェニルアラニンのサプリを飲めば良いのではないでしょうか。4粒ぐらい入ってたんですけど、これと大体同じくらいの値段で、120粒入ったものが Amazon に売ってたので買いました。最初からこっち買えばよかった。しかも昨日から飲み始めてたので、今日1粒飲んだくらいで何か起こるかと言われると、今日の私のテンションは高く見えますでしょうか。だからね、やっぱね、本当に興奮しようと思ったらね、やっぱこういうことになっちゃうんですよ。やっぱこれだよ。喉いって、喉いって、やっぱりお酒が一番楽しいわ。てかでも、まあでも白髪の状態からいきなりこういうことをしたあたり、テンションも高いのかもしれない。程よく楽しむ程度に飲んでいきましょう。まあ、わかんないもんですね。何の動画撮ってたんだっけって感じで。ドンキホー、これドンキホーテです。なんかドンキホーテね、なんかいろいろこういうちょっとうさんくさいのいっぱい売ってますよ。まあ、なかなかドンキホーテのそういう、コーナーを回るのも面白いんじゃないですかね。というわけで、本日以上になります。ご視聴ありがとうございました。